八乙女天領八って感じだけなんですけど、ここね、八乙町のチームですね。あ、そこから来てるんですね。そうなんですよ。知ってます、八乙町。皆さんご存知ですよね。どうでしょうね、はい、山林の割合が多分9割8分ぐらいですから、はい、でも素敵な街なんですよ、はいはい、ねえ、なんだか華やかな雰囲気になってまいりました。間違いないですね、はい、さあ八乙女天領の演舞楽しんでいきましょうか。よろしくお願いします、はい、よろしくお願いいたします。はい、多治見の皆様こんにちは。こんにちは。ご紹介いただきました鴨郡は八乙町から参加の八乙女天女と申します。そうなんです、八乙町とってもいいとこなんですよ。本当にもう今はねちょっと紅葉しがかった葉っぱが紅葉しがかって赤い感じで、本当に山林が9割8分ぐらいの、ね、町ではありますが、食べるものがとても美味しいところです。そしてなんと来週土曜日ですね、11月10日、1週間後ですが土曜日の12時からですね、八乙町の産業祭にて、ごめんなさい、よさこいの枠をね設けさせていただきまして、よさこいの時間踊らせていただきますので、どうぞ皆様八乙町の方にもね足を運んでいただけたらなと思います。チームね第5章林家再生咲き誇れ八乙のね、そんな景色、とてもいい景色、お花、そんなことが踊りに込めて皆様にお届けしたいと思いますので、どうぞ皆様笑顔いっぱいの踊る子たちご覧ください。よろしくお願いいたします。お願いします。八乙女、八乙女なる子の調べ、八乙女天女せっ。終わりました、多治見祭り、八乙女の心意気を皆さんにお見せしたいと思います。笑顔と鳴き声に込めまして行きましょう。レッツ再生、そういうよ、そうそうそう、はっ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 、よく余裕とか一度は抑え、そうそうそう、そうそうそう、グッド。
さあ皆さん、最高の笑顔をお届けできましたかね。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。八乙女天女の皆さんでした。ありがとうございました。いや超気持ちいいっすね。もう一度大きな拍手を送ってあげてくださいね。ありがとうございます。